Hello, my name is Malikar. Nice to meet you. I'm like, continue. I'm like, oh, wait, I'm recording. Okay. I intend to do my best to protect everyone. Even if that means I. Don't make me decide side because maybe I'm gonna. You won't, right? You won't do that to me, right? Hey, you just flew out the door. Ryoji didn't turn up today either. Where, huh?私がミアといても彼氏だって言うんだよね。なんか今ちょっとだけ学園ドラマの最終回の気分っての。巣立ってっちゃったんだね、あの子たち。急に静かになるとやっぱりね。最初はいろいろと大変だったけど、あの子たちに徒競走を教えるの楽しかったな。早くなったって喜ばれると私まで嬉しくって、力になってあげたいって気持ちがどんどん大きくなってさ。あんな風に一生懸命になれたの初めてかも。マネージャーの仕事手抜いてるとかじゃないんだけど、人の世話焼いたり教えたりすんの向いてんのかな。ちょっと考えちゃった、そのおいおい考えようと思ってたこと。あ、なんか今更だけど、ありがとうね。今度打ち上げでもしない？コーチ終了打ち上げ。やったー、楽しみだね。打ち上げの場所どうしよっか。せっかくなら豪華にやりたい。どっか探しとくね。My brain is in ages and I'm like Pharaoh. 私も最初全然自信なかったし、あなたがいてくれて本当。その話今度にしよっか。いくらでもできるし打ち上げで。じゃあ帰ろ。Evening? Will they allow me to do something on the evening?There will be a full moon tonight, but we won't be conducting an operation. I think I may summon Juno and Sir Sharon a little just in case, though. Oh, by the way, have you seen Aegis, right? Aegis has been coming home late recently. She didn't used to. I wonder if something happened. I hope she's okay.
なあなあ。よし。元気に育てよう、俺っち印のお野菜ちゃんたち。でもさ、こまめに水やって雑草抜いて、虫がついてりゃ取ってやって、地味な作業だよな。なんかの修行かよってくらい。悟り開いちまうんじゃねえ？寺の坊さんかっつの。ま、お野菜ゲットのついでに修行なら二度おいしい気もすんな。それかどっかの剣豪みたいに割り箸でハエでも取ってみるか。高級お野菜ゲットで夢のリッチ生活への道のりは遠いぜ。ま、誘ったの俺だし、ちゃんと面倒見ないとな。Be like, yeah.お野菜はレベルアップ。よし、今日の作業もご苦労さん。下戻ろうぜ。Dude, I'm like,探しました。ここで何をしているんですか？気がついたら自然とここへ来てたんだ。自分でも不思議だよ。空も地面もおかしな色になって、人の姿がみんな消えて、大変なことが起きてるはずなのに。でもどういうわけか心が落ち着くんだ。忘れたの？ん？え？影時間。普通なら踏み入れないはずの時間。でもあなたは適応している。人間ではありえないほどに。ようやくわかったんです。 What? 初めて見た時からずっと感じていたこの気持ちの正体。あなたはダメ。あなたは敵。僕が敵？敵？今夜と同じ満月のずっと前にもこんな…ファイロ？そう、あなたとはすでに一度会ってる。お互いに敵同士として。僕は誰だ？ファイロ、wasn't using a pyjama。 君は…私はアイギス、大シャドウ特別制圧兵装のラストナンバー。シャドウを倒すために生まれてきた機械。倒すため。そしてあなたの本当の名はです。10年前私が封印したシャドウ。シャドウ、 What the fuck? ファロー、10年前だ。生まれてすぐ僕はこの橋に降り立った。私の目的はシャドウを殲滅すること。そのために私は私という人格とペルソナを授けられた。僕は13番目の属性を持つ者。みんな僕をデスって呼んでいた。でも生まれた時、力の一部が砕けて散らばってしまって、あの時の僕はまだ不完全な存在だったのだ。それでも力は想定を超えていた。ファロー、倒せない以上、残された道は捨て身で封印することだ。そしてあの場に封印の器として足りるものはただ一つ。偶然居合わせた人間の少年以外になかった。私には選択の余地はなかった。
僕はずっと彼の中にいたんだ。12の破片に引き寄せられるようにって僕が彼を誘った。そして。そっか、今わかったよ。すべて思い出した。僕が誰で、どういう存在なのか。パラディオン！やめるんだ、アイギス。無駄だよ、僕の力はあの時よりも。機械、目的を決められて生まれるもの、あなたを倒す。それだけが私の生きる証。そんなことはないよ、アイビス。ごめんなさい。私じゃ無理みたいです。決められたことができない機械に意味なんてないですね。ごめんなさい、皆さん。ごめんなさい。怖いよ。言うの？何かあったんですか？Dude, okay, okay, okay. At the start, threat.I was like, okay, it's me when I was young, right? And I went with that flow that the Pharaoh was me when I was young. Did something change in my mind? I think it didn't, right? I think in my brain was still like, it was me when I was young.Something like that when I met Pharaoh. Then he appeared as a teenager. So I'm like, so that's Pharaoh. So then I was like, maybe you were not me. And then this happened. And then they explained to me why he looked like me.But I don't have a whatever it's called. So he, oh my god. Okay. The fact that they make you think that he is you, and I may, and you're correct, right? Is cool. You're like, okay, he's me. I never came to my brain like, okay, yeah. Like, why he's me, or why he looks like me, or.He's me from the past, right? And maybe at the end of the day, you're correct. On my brain, yeah. But right now, I was surprised because of how they made it that way. Like, okay, your brain is kind of like he's you from the past or something like that. But he's you. That's what I'm thinking, right? But then he disappeared and a new character that you're like, okay, he's Pharaoh. But I'm here. So he was this guy.Teenager, which I'm gonna meet, which became Pharaoh and forgot about us encountering and meeting and all that kind of stuff. And more that I guess that the people of the why their name CHJ are kind of like experiment that I guess they were shadow that were able to control shadows and all that kind of thing coming. And then they revealed this part.今日って満月だなと思って、なんとなく先輩もでしょ。もう職業病ですねこれ。まさか本当に何か。まだ何と決まったわけじゃない。ただアイギスの姿が見当たらないんだ。アイギスどこに。それが一度ペルソナの反応があって、その後すぐアイギスの反応も消えちゃって。ペルソナの反応ってまさかストレガ。ストレガの反応自体は出てない。
だが、何とも言えないな。場所がはっきりしました。ムーンライトブリッジです。よし、みんなを呼んでくれ。とりあえず現場へ行ってみよう。アイギス、すみません、私全部思い出した。私が誰なのか、彼が誰なのか。あなたのそばにいたかった理由も分かったの。ごめんなさい、私やっぱり勝てなかった。ごめんなさい。君が謝る必要なんてない。お前、リョウジ君、なんでここに。アイニス、どういうことだ。すべて僕のせいなんだ。お前がやったってことか。やめろ、アキヒコ。彼は戦う意志を見せてない。説明してくれないか。君は何者だ。僕は君たちがシャドウと呼ぶものとほぼ同じ存在なんだ。お前がシャドウだ。僕はシャドウから一歩進んだ存在。十二のアルカナが全て交わって生まれる宣告者なんだ。宣告者？さっき全てを思い出したんだ。シャドウの正体、そして僕自身の恐ろしい正体も。信じられない。こんなことって。シャドウの正体を知ってるのか。知ってる。シャドウたちの目的、それは母なる者の復活なんだ。死の宣告者、その存在に引き寄せられて母なる者の目覚めは始まる。死の宣告者、それが君だというのか。そう。母なるものって一体。大いなるものさ。君たちの言語に当てはまる言葉はない。10年前、一人の人間の手によって無数のシャドウが一つの場所に集められた。そこで僕は生まれたんだ。でも結合はなぜか急に中断されてね。僕は不完全なままで目を覚ました。そして僕はアイギスと相打ちになった。アイギスと？本当なのか、リョウジ。彼女は僕を封印しようと捨て身で挑んだ。そして僕はたまたまそこにいた一人の子供の中に封印された。その子供は僕を宿したまま成長し、運命のいたずらで再びその地へ戻ってきたんだ。君たちの学園に転入生としてね。転入生って、まさか。そう、彼だよ。僕はずっと彼の中にいたんだ。そんなことって。そして彼に特別なペルソナ能力が目覚め、それと同時に12のシャドウが目覚めた。彼の中の僕と一つになるためにね。領事が死の宣告者で、しかもこいつの中に入ってた。いきなり言われたって信じられっかよ、そんなの。全て僕が原因なんだ。ごめんよ。それに君たちにはまだ
大事なことを伝え。ヨジ君、ひどく消耗しているようだな。今日のところは引き上げて休ませよう。アイギスの件もある。話の続きはその後だ。Wow. Oh, yeah. The way they made it. Don't make that uncomfortable. Nothing happened, please. Thank you. 彼が目覚めた。夜になったら4階の部屋に集合してくれ。わかりました。じゃあ、後でな。クショ、領事のやつ。Let's meet now. これで全員集まってな。領事君、もう大丈夫なの？ありがとう。僕なら大丈夫だ。それに僕には全てを伝える責任がある。かかか、領事君。早速だが、聞きたいことが山ほどある。質問に答えてもらおう。君は昨日、シャドウたちの目的が母なる者の復活にあると言った。その存在について教えてくれ。復活すればどうなる？母なる者の名はニュクス。ニュクス？太鼓。この星に死なるものを授けた僕らシャドウの母たる存在だよ。目覚めれば星は純粋なる死に満たされて、全ての命は消え失せる。命が消える？全ての命が消える？まさか絶滅するという意味か？生きることをやめてしまうって言った方が正確かな。それはつまり影人間のことを言ってるのか？それが滅びか。けど仮にそうだったとしても防ぐ方法とかあるんでしょ？何よ、まさか防げないとか言わないよね。すまない。待ってよ、何謝ってんの？そんな確定ってこと？そうさ、鐘が鳴ったのを聞いたろう。あの時全ては決したんだ。僕は宣告者、死を宣告する者。僕は存在そのものが滅びの確約なんだ。滅びの確約？いつだ？それはいつ来る？おそらく次の春はもうやってこない。それってすぐじゃねえか！みんな何ビビっちゃってるわけ？ニュークスだかなんだか知んないけど、そんなん倒しちゃえばいいじゃん。今までだってずっと勝ってきたじゃんよ。そう、不可能なんだ。ニュクスの前では力の代償なんて問題じゃない。死なない命がないように、時の流れを止めてしまえないように、ニュクスを消すなんてことは決してできない。そんな、ありかよそんなの！
いきなりですね。僕はシャドウが集まって生まれた存在だ。なのに人の姿をしてて、君たちとこうして話せたり、喜んだり悲しんだりもできる。これは僕が彼の中にいたことの恩恵だ。おかげで僕は君たちに選択肢をあげられる。選択肢？ニュクスの訪れはもう避けられない。でもその日までを苦しまずに過ごすことはできる。僕を殺せばいい。宣告者の僕が消えれば、影時間に関わる記憶は全て消える。つまり君たちの記憶からこの救いのない現実を消すことができる。もう何も決して思い出すことはない。滅びの訪れは一瞬のものだ。何も知らずに迎えるなら苦しまずに済む。全てを忘れる？普通の高校生活に戻れるってことさ。それに滅びまでの時間も少しは長くなるかもしれない。本来僕の性質はニュクスと同じだから、殺すなんてできない。でも彼のおかげで今の僕にはわずかだけ人の性質があるんだ。彼の手でなら多分できる。リョウジ君、もし僕を殺さなければ全てが今のままだ。避けられない間近な死を怯えて待つだけの救いのない日常がただ続いていく。でも僕は君たちをそんな目には合わせたくない。君にしかできないことなんだ。君だけがね。それに記憶が消えるなんて、そんなの嫌よ。っていうか、忘れれば楽だなんて、そんなの単なる逃げじゃない。逃げることは悪いことかい？逃げなければそこには君たちの想像を超えた途方もない絶望が広がってる。絶対に死んでしまうという怖さを君たちはまだ知らない。今の気持ちだけで簡単に決めない方がいい。なんだよ、なんなんだよこれ。すぐに決めなくてもいい。少しだけどまだ時間はあるから。12月31日、今年の大晦日、それまでに考えておいて。それを過ぎると僕は影時間の闇に溶けて、もう君たちの触れられない存在になる。領事？どうせ僕はニュクスの訪れとともに役割を終えて消える存在だ。僕の心配はいらない。大晦日になったらまた来るから。おい待てよ領事！ダメ純平君、今領事君の気配がパッて消えたの。追いかけても多分もうここには。領事君また来るか。You give me happy music, what the heck? All the lights are passing by, and all my thoughts they multiply. I see it flash before my eyes.